小よりが何かで連絡くれて、船長がその時に、うん、今うつで天井見てんだよねみたいな。そう、減らってた。シーズンで。なんかさ、減らってるってツイッターって書いてませんでした。あ、言ってたかも。心配になって、うん、減らってんの大丈夫ですかって聞いたような気がする。あ、そうかも。そう、それで船長が大丈夫じゃないよみたいな感じで、え、もう今すぐ死にたいわみたいな話をしていたら、死なないで死なないでってなって、そう、小よりが美味しいもん食べましょうよみたいな感じで、うん、今日ね、遊ぼうみたいな感じで、そう、ね、せっかく来てくれたから今日はボコボコにしますと、うん、あれえぇ、小よりはよしよししてんの、ふわふわ なんか楽しい時間を過ごして美味しいもの食べて、ニコニコって、うん、あ、よしよしってやるの、いや、それは当然幸せですよ、それは当然幸せなんだけど、うん、船長はやっぱりこのうさばらし、うん、小よりをボコボコにサンドバッグにしてなるほどね。オーケー、でもね、こだわりもね、プロですから、なんかね、サンドバッグにされてるだけじゃ、やってらんねえんで。あ、でもね、残念だけどね、ちょっとその頭脳の座、残念なんだけど、ちょっとこれマリンにね、譲ってもらいます。悪いけど。いや、これはですね、ペコラ先輩からホロライブの頭脳の座まで奪った小百合なんで。あー、そうですか。それは捉えるわけにはいかねえってことなんで。いや、ペコラなんて全然ホロライブの頭脳である面が全くないけど。マリンはめっちゃ頭脳だから。いや、マリンがめっちゃ頭脳なの。え、ペコラは頭脳じゃないよ。それ言ってるだけ。待って、それ名乗ったことあります？マリン先輩。いや、あのね、本当に頭脳がね、高い人はね、名乗らないの。あ、なるほど。あ、脳ある鷹は爪を隠すってことですね。あ、なんかいつもホロライブ、なんか、ホロックスの頭脳って自己紹介してる人いる？なんか。え、います、ここにいます。いますし、あのね、ああ、自分で頭脳って名乗るやつって大体。大体それ。それなんか、スバラ先輩もなんかの配信で言ってたやつ。自分で言うやつ、てんてんてん。ほら、思われてんだって、だから。これは自他ともに認める頭脳ですから。あ、まあでも残念だけど、今日はね、ボコボコにさせてもらって、あの、その頭脳へし折って、生きり頭脳をね、へし折っていきたいと思うんでね。まあ、今日で決着つけてやりますよ。ちょっと脳みそのシワね、全部伸ばすわ。今からアイロンかけてやるから。待って、伸ばしたら多分ね、悪くなるわ。あ、それ違う、あれ、コマリンのじゃなくて、小よりの。あ、小よりのってことか、うん、そう。こっちが伸ばしてあげます。ツルツルのピカピカにしてあげますよ。ところで、あの、すいません。ちょっと今、IQ が高まって気づいてしまいました。これ音量大丈夫ですか？ここに気づくとは、天才か。気づくまでに、2分かかりました。いや、気づいてなかった、ハトイさん。ハトイさんは気づいてなかった。だってマレーシアの家だから、小よりはそんなこと気にしなくてもいいじゃないですか。あのさ、小よりちゃん、チェスやっちゃう？チェスはやめよ。言ったっけどね。え、チェス知ってるんすか？まあ、ルルーシュで見た、このままではスリーフォールドレピティションとなる。私も本意ではないが、引き分けかな。いや、白のキングを甘く見てはいけないな。まさか、チェックメイト。コボちゃんに小より1分半だか2分半だかで負けて、ザッコおい、やってやろうか、チェスでボコボコに。マジっすか、これもう下手すると50何分かかりますよ、うん、コボちゃんとハーチャマ50何分チェスやってたえ、ハーチャマチェスできんの？できない同士でやると50何分かかる可能性がある。これとかも頭脳じゃない？結構、あ、そう、コネクトフォーとヒット&ブローは小よりめちゃくちゃ得意ですから、ね、やめようなんで、ね、でこういうゲーム運ゲーだからちょっとやらない方がいいと思う。運じゃない、そういうの。小よりの得意なやつはダメだよ。なんで？得意なやつでやるのって卑怯じゃない？普通に。あ、なるほど。じゃあ両方ともトントンのやつがいいですよね。あ、そう。え、それどっちが？いや、これ頭脳じゃん、だって。今日、生きり頭脳ボコスだから頭脳ゲーやってくれんじゃないんすか？いや、生きり頭脳をフィジカルでボコス配信だから、これは。そりゃ頭脳ボコされるわ。あれやろ、ボーリング。あ、でも、ボーリングやる！ボーリングの玉小よりにぶつける、みたいな感じで。あー！なんで？なんでだよ！おばあちゃんプレイでした。ちょっと。マクリさん？これはゲームが小よりと仲良くなれてないのが悪い。はっ！あれ？体だけすごい。声だけすごい。はい！なんでね、ポーズがやばい。なんかみんなに見えないね、なんかポーズ。おもろい。あ、いけそう！はい！ 3D でやってほしい。ちょっと待って、小よりこれ 3D でやってほしいわ。動かないよ。見てほしい、この構え。永遠に振ってるのに全然。あ、いよいよ。はい！あ、いたねえ、大丈夫これ。不穏なんですけど、かなり。ちゃんと倒してますから。え、でもね、船長ね、小よりのアドバイスを受けて、強く振りすぎないことが分かった。だから、こう。え、なんか弱くね、逆に。ありがとう、アドバイス。ありがとうね。つまんないよ。つまんないのはお前な。もっとうまくやってもらっていいですか？見せてやってみます。はい。あ、ちょっと、あ、
これ終わりですね。終わったわ。これ終わった。こういう方がほら面白いじゃないですか。倒せるかなみたいな。倒せるかなじゃないんで。奇跡起こるかなみたいなワクワク感がね。起こるわけねえだろ。起こしてみろよ。これでスペア取ったらマジでかっこいいですよ、これより、うん、そしたらちょっと土下座してもらおうかな。いいよ。本当にするするする全然する全然する絶対絶対するぞ。絶対する絶対する。はぁ、来い。これじゃあ逆にさ、なんかこれレベル合わせるのも違うからさ、これ蹂躙していい？もう蹂躙、まあまあいいですよ。じゃあそれね、あの余裕ぶっこいてるとほらほら、はい終わった、はい終わった。ちょっと絶対はないんです、ボーリングに。あ、これでさ左のも倒れたらお前は土下座しろよ。絶対土下座しろ。これ全部やれたら土下座するわ。それは土下座する。こう曲がっていき、スピンをかけていくよ。どうやったらスピンかかるんやこのゲーム。待って、こう、でも離さずに。うるさい。うっ、あーすげえ、スピンかかった。ほー、どうして後ろに行かないのか。ほー、遅すぎんじゃん。あれー、なんでだよー。おばあちゃん、ちょっと落としちゃった。ノロノロ落としちゃったわ。ノロノロボールやめてもろて。ボールが重くてね。おばあちゃん、こよばあ、ちょっとしっかり。重いからね、やっぱ若い子には勝てないわ。もうなんかね、もっとさ、スッていってパーンっていった方がいいんじゃない。スッて、そんなゆっくり持ち上げるからさ。そういうことか。そういうなんかこよりリアル、いいんじゃない。リアルを目指しちゃった。ほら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 。なるほどね。わかったわ、おばあちゃん、ありがとうね。おばあちゃん気づくの遅いですよ、ちょっと。最近の若い子は丁寧に教えてくれて。そんなに言うほど若くない。いけ、よっしゃ。いきますよ。そんなに言うほどそんなに言うそんなに言うほど若くない。ちょっと手加減するか。手加減する気ねえじゃねえか。いやー、ちょっと待って、次こそ適当に投げるわ。ちょ、船長の腕折って。これ今折っていいの。折って折って、ボキ。あー、腕が。全然折れてねえじゃねえかよ。あーくそー。ちょっと適当になっちゃったかなー。くそ、折られたばかりね。折ってねえ。折られたばかり。ここからストライク3発で追いつく。あ、なんか、はい、下手くそです。ダメだ、終わった。はい、この世界が終わった。あ、頭脳言ってさ、頭脳とボーリング関係ねえからな。いや、じゃあ次は頭脳ゲーでやろっか。あ、それいいですか、いいですか。頭脳ゲーで負けたら本当に恥ずかしいからね、コロちゃん。あ、大丈夫、負けねえか。ね、こいつ今のすごい綺麗じゃなかった。いや、別に。見てた。え、見てなかった。こよりのボーリング見て。もう興味失って。こより今すごいいいスペア取ったんだからね。いや、壊れたおもちゃに興味ないんで。壊れたおもちゃってつな。壊れちゃった。あ、こより壊れちゃった。